しもし。どうした？来てるよ。いいよ。私を今日も重ねた。良くなりそうな明日に期待するたびに、何度も今日を兄弟の裏に隠した永遠で、映る私は何回も瞬きしては、変わる心に簡単に動揺したわ。だけど意外と目をつむった瞬間に、悪くないなって思いながら明日を悟ったんだ。私以外私じゃないの当たり前だけどね。だから報われない気持ちも整理して生きていたいの。普通でしょ、殻にこもった気になって、殻にこもったはずだった。私になってみてよね。声にならない言葉で、恥ずかしくて言えないけど、私にしか守れないものを身を削って紡いだら、案外さ悪くないかもよ。私以外私じゃないの当たり前だけどね。だから報われない気持ちを整理して生きていたいと思うのよ。私以外私じゃないの誰も変われないわ。今日を取り出して逃げないようにして、明日に投げ込んで目を開けたんだ。私以外私じゃないの
どうやらあなたもそう、誰も変われないってことみたいね。背を向けていいやった。だから私はもう怖くないんだ。夜更けすぎお待は今日も報われない。気持ちを整理して生きてたいって思うの。気を吸い込んだ。私切りたくないね。なんか喋る。